宗隆です違うか、吉田サラダです。ウィラブサローズということで、7月22日ヤクルトスワローズ対阪神タイガース6対3で勝利しましたスワホー嬉しいですね。4連勝。オールスター休みやったんですけども、勢い止まらずっていう感じでね、それを見せていただきました。本当素晴らしい。村上選手状態戻りかけてのオールスターだったんで、それの休みでどうなるかなと思ったんですけど、今日もホームラン打ってくれて、これはねもう村上選手完璧に復調してきてると見ていいですよね。まあライアー小川投手もよく投げてくれました。そしてですね、打つ方ではね、山崎選手もね、いきなりチームに勢いを与えるヒット打ってくれましたし、そして竹岡選手も頑張ってくれて、で浜田選手も打って、で宮本選手も打って、おー、いやこれね、もう塩見選手と山田哲人選手が戻ってくる前に、このみんな切磋琢磨していい感じになってるんで、戻ってきてもこれ試合に誰使うねんみたいな状態になるぐらいまでになってほしいんですよね。まあ、戻ってきたら使うと思うんですけど、使って結果出なかった、これやばいぞ。もう勢いある選手がいっぱいいるんだぞっていうのでね、これはもう塩見選手も山田哲人選手もうかうかしてられないと、もうチームのね底上げがなってきてるっていうことですから、これはねもうチームとしてパワーアップしてますよ。4連勝もっといくんじゃないでしょうか。もう楽しみで楽しみでしょうがない。本当にねもう奇跡の逆転優勝を目指してチーム一丸になって頑張ってもらいたいと思います。なんかねいけそうな気がしますよ。今日の試合見ててもいけそうな気がしました。明日の先発は小沢投手です。小沢投手、明日頼むよ、お願いします。本日は以上です。ゴーゴースワローズ、村上選手、青柳選手からナイスホームラン。